Yeah, yeah. Clap your hands, everybody. Come on, bitches. Come on. バカやるだけ、おめえら並べ。前と前だ気をつけして並べ。何をそんなことのって俺にもわからんね。ほとんだってこと難すぎるぜビジネス。曲書いてたとるだけでええだろう。腹に浮かましつけるカラーグラビアショービジネスわからんな。メジャーデビューエアそういう本当に本当メジャーコンでもできたいうのかなわんってマジかなんかな。店先店でガランガランならせに置いて帰れ言うの。女用意して帰れ言うの。こっちゃ死ぬ気でやっとる知っとる。なんてことやっとんないの。知らざいって聞かせやしょうや。ハーティエつけ飛ばすてめえのケツの方。磨きたてティーバランイブロン。天井も座りしょんべんかビッチ。知らざいって聞かせやしょう。TS ぶち込むてめえのケツの方。すぐ手マイク一票でそのさえてねとねヘタレパン草系を見取らせるだけ。おめら隣のゲリーちゃん匂わすネタベタベタベタだなペヤヘタヘタラのせい。今朝の8時半でございます。今日はいとこのけんちゃんと久しぶりにですね野営をしていきます。こんな時代ですからですね、ソーシャルディスタンスというものを守って野営していきます。久しぶりなんでですね、ちょっと浴びるほど酒を飲みたいと思います。ではまた後ほど。どうも。
あれやね。チャリおるやん。負けができない。刺さった？こいつは大丈夫やけど、こいつが痛い。刺さった？大丈夫？後ろ向くわ。変わってかく。ここ通ったっけ？お前。どうやったっけ？
ちが来たね。誰も入らんかろうね。来てかった来てかったやろ。うわラーメン塩豚骨ラーメン初ミニメスティンでさ、ミニメスティン初の炊飯をしようかな。さすがやね。あ、さすがやね。今100均模様すげえよね。まあまあで、キャンプ道具がたまげるわ。ダイソーがレスピンを今までのとうん、中途台を出してる。あ、マジでそう多分全部がパッキングできるはずよ。へえ。すげえがね、ダイソーもね。すげえね。またよう見つけてくるわ。そういう業者さんをよう見つけてくるね。マジ結構100均いいもんね。
ねね。うん。100均のザルにしようかなとおお。思って、で、下のスレートを出してたりけど、どの道お得を買わないかんねえと思ってたり。ああ。同じキャンプ熱に気がつくとよ、やっぱ動画めっちゃ見るよね。日があっちに落ちるのげや。今どっち向け、こっちに来よっからあっちやね。多分こう通るんじゃない。こう通るよね。あっちが西。うん、今南やからこっち来たやろ。でもね、東で西やから西日がこっちからこうか。じゃずーっと日が当たるわけ。2時間ばっかりのうちかね。大ちゃんぐらいかな。俺が1時間ぐらいやった。見えた？もう電波が入らんやろかと思ってよ。下の川よ。ああここまで降りていったわけよ。で電波入らんだよ。帰ってこないわけよ。何の罰ゲームやるかと思う。汗びっしょり。なかなかスパークしてくれるな。つかん。よかった。それからは。あそれからはいい。よかった。うん、ついてからはそげんしてもいいけどね。これで一発やる。消えることねよ。可愛いがね。めっちゃ吹くよ。なるほど。すげえね。いいよね。
けんちゃんこれこのまま持っちゃう。味噌が売ってらんわ。あれね。お前もう自己探しもらったけど、やっぱ売ってらんわ。ああ、戸村だけやろね。やっぱ無理や。あっこの帯の。あれは使わないのよ。あ、そうなんだ。うん、普段はね、丸米の、長谷園系、あれのあさりの味噌汁しか飲まんからよ。初めてなんかキャンプらしい飯を作ったわ。
できないか分からない。まだランタンに火を灯す前狙さんけよ